一応ね、参考として私のプロフィールを今します。あとプロフィールっていうのはもうこれからずっと更新していくものですので、今決めたらもうそれで終わりっていうものじゃないです。まあ、もちろんね、人生なのでプロフィールっていうのは結果が出たらプロフィールに付け加える、結果が出たらプロフィールに付け加えて、どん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 付け加えていけば、どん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 いいプロフィールになっていきます。でこれはブログだけじゃなくて自分をプレゼンするときも使えますし、僕もね、さっきこのセミナーで最初に自己紹介したと思いますけども、その自己紹介にずっと使えます、このプロフィールっていうのは。まあね、今後、まあ、スピーカーになったりセミナーをね自分でやったりするかもしれませんけども、その時にも確実に役に立つものですね、一生使えるものなので。であとこのブログのプロフィール このリンクって SEO めっちゃ強いんですよ。なのでそもそも結構です、僕一回これプロフィール消されちゃったからこんな感じになってますけど、もともと大島ラフェで検索するとプロフィールのこの画面が一番上のところまで来てたんですよ。本当は今消されちゃったからなくなってますけども、あとは僕S サロンさんとかネイルサロンさんで リアル店舗のブログ集客とかもやってるんですけども、プロフィールが来る確率が 80% ぐらい多いです。なので最初にそのヘッダー画像とかを見られるより最初にプロフィール見られる方が確率高いです。 80% ぐらいの確率で自分のプロフィール見られるので、このプロフィールを皆さん頑張って作っていきましょう。僕の場合はちょっと、ね、更新いっぱい更新してなので、この歪み昔の部分はかなり短くなってきてます。まあ、だいたいこれですね。僕、まあ、僕も高校ぐらいから書いていて、結構さらけ出しちゃって。僕もっとね、この前のストーリーの部分、本当はめちゃくちゃ長かったんですけど、どんどん削って、今、その実績の方が増えてきたんで、まあ、こういう感じで、現在のプロフィールっていう部分を多くしてますけども。まあ、自分のペースで見たかったら検索してみてください。大島ラフェで検索してみてください。あとよくプロフィール書けない人の悩みの中で、私なんかがって思う人がいらっしゃるんですけども、あと書けない、記事書けないとか教えることがないっていう人もいらっしゃるんですけど、さっきもちょっと言ったんですが、その、ま、自分が何にもやってなかった時を思い出してほしいんですね。で今はもうセミナーにも参加する意識もありますし、お金を投資して学んでいるっていう事実もあるわけです。そういう事実っていうのは、例えば何にも普通にただ働いて、毎日通勤をしてただ、ね、会社の言うことを聞いているだけの人にとってはやっぱり一歩進んでいる人なんですね。なのでここは自信を持っていただいて全然いいと思います。まあ、そもそもね、自己投資しない人もたくさんいらっしゃいますから、その人たちに向けて書くというようなイメージです。実際ですね、ターゲットはそこですから。実際にね、これから、まあ、ちょっと意識高いけどまだ何もやったことなかったりとか、一歩踏み出したいけどなかなか踏み出せない方がターゲットですので、全然よくね、その
私なんかが書くことないとか、私なんかが教えることないという方いらっしゃいますけども、そう考えてみていただければ十分書けると思います。ではですね、次ブログ、ブログで一番皆さんがつまずくことですね、それを解消する方法を皆さんに伝授したいと思います。ブログで一番悩めることは記事の更新ですね。で、記事の更新をどうするかということです。私はブログの他のね、法人さんとか店舗の方とかのブログの記事とかもコンサルしてますけども、まあ、そういう方の、まあ、記事作成代行とかもやっているので、このライターさん、ライターさんっているんですけど、まあ、文章作成の、ね、方とかもいらっしゃいます。そういう方と、まあ、親密に、ね、コンタクトを取ったりとかしてますし、実際にその代わりに書いてあげるっていうサービスもやっていますので、この辺はね、皆さんが一番つまずくところです。ただ一番重要ですね。実際コピーライティングとかね、すごいテクニカルなやり方がすごくいっぱいありますけども、一旦それは考えなくても大丈夫です。まずね、テーマが決まってないから皆さん書けないことがほとんどです。まあ、ブログテーマですね、はい、なんかその何て言うんですかね、その技術的な面ではなくて、テーマさえあれば逆に書けると僕は思ってます。で、テーマの探し方なんですけども、まずですね、今回はバイナルオプション、まあ、これからね、他のビジネスでも役に立つ技術ではあると思うんですけど、まず、まず Google サジェストと検索してください。一番上に Google サジェスト検索ワード一括ダウンロードというのがあります。まずサジェストっていうものが、何だか知って、いるという方知ってますか？ Google サジェストっていう、おすすめ、おすすめキーワード、おすすめっていう意味です。おすすめ、はい、ではじゃあ何だと思いますか？サジェスト、まあ、ちょっと難しいかもしれませんね。まあ、Google サジェストっていうのはここにもあるんですけども、このお客様がこの検索窓にこう検索のなんか入れるじゃないですか、ひらがなでもカタカナでもいいんで入れると自動でこうやって出てきますよね、なんかいろいろこうやって、これがサジェスト機能っていうもので、何かキーワードを入れるとよく検索されている一般的なパターンがこう並んでくるわけです。なので Google サジェストって、サジェストっていうのはそもそもよくみんな検索するやつは予測変換みたいな感じですよね。予測変換でやってくると、やってくれる、まあ、この Google って入れたらまあこうですけども、先ほども言いましたけども、化粧品って言ったら、まあ、ニキビとかなんかお腹とかわかんないですけどいっぱいバーって出てくるわけです。それがサジェストっていうやつです。で、なぜ、Google サジェストを使うのかというと、要は今回ですね、バイナルオプションの興味ある人を要は集めたいわけじゃないですか。なのでバイナリーオプションバイナルオプションで検索した人に引っかかってほしいわけです。なのでバイナルオプションという単語を Google サジェストで検索すると、検索エンジンでバイナルオプションって入れた人が次に入れる予想キーワードっていうのをダウンロードできるんですね。このサイトで一覧表が作れるわけです。これってかなりすごいことで、実際は要はみんなが検索するのを予測してあらかじめ記事書けるということです。なのでここで、バイナリーオプションと検索してみてください。
とね、このサイトめちゃくちゃ人気があるんで、時間帯によって全然できない時もあるんですけど、はい、こうやってね、出るわけです。で、バイナルオプションと検索すると、バイナルオプションとはとか、ブログとか、ね、比較とか、仕組みとか書いてあると思います。で、これ、もうちょっと掘り下げると、こう押すと、もっといっぱい出てくるんですよ。ただ、ここは無視してください、とりあえずは。ここは無視したと大丈夫です。でも、これは何かっていうと、要は、お客さん、Google を使っているユーザーが、バイナルオプションって入れた後に、何を入れるかっていう統計の中でよく出る統計がここにバーって書いてあります。例えばこれだったらバイナリーオプションあまで入れた人は代替アプリとかアフィリエイトとか安全安心怪しい危ないでみんな検索してます。これはもう私の主観とかではなくてもう Google さんがもうその事実に基づいた統計のものです。なので、100% 正しいと、正しいというかまあ実績ですね。これは完全にこういうふうに本当に調べてる人がいると。ということで考えるとこれに沿って記事を書けばいいだけです。例えばバイナルオプションとはで記事を書けばいいです。そしていやいやでもバイナルオプションについてねまだあんまりそんな知識ないよっていうことはバイナルオプションとは検索してください。いっぱい出てきます。バイナルオプションとは書いてる人いっぱいいます。で、このなんかちょっとこのキャッチコピーとかね、良さそうな人とか見て、で、そこバーって書いてあるんですよね。ガーッと。で、これをコピペしちゃいけないんですよ。コピペしちゃいけないんですけども、こういう感じで書けばいいんだって分かるじゃないですか、すぐ。で、これを元に自分の言葉で書けばいいんです。で、最後にさっき言ったその写真をね、載せると取引の写真を載せるとか、そのカフェに行った時の写真載せてもいいです。で、その最終的にやっぱ自分の色を出さなきゃいけないんで、要はバイナルオプションとはで書いてる人ってこんだけいっぱいいるわけですね、ライバルが。だからこの人たちと差別化を図らなければいけないという部分、さっきのブランディングっていうところを使うということです。で、要はライバルがですね79万9千人いるわけですね、検索エンジンで。だこの人たちに、この人たちと差別化しなければいけない。で、メブロは確かに強いです、SEO。ただ、こういうね、ビッグキーワードだとなかなかこう検索エンジンの上位に出ることはあんまりないです。だから、今日、これからお話しする Facebook とか Twitter から持ってくる。で、持ってきたお客様がブログを毎回見ていると、ブログの、PV が上がるので、必然的にこの人たちと戦えるようになる可能性が高くなるっていうイメージです。で、記事をいっぱい書く理由っていうのは、どれが引っかかるか分からないですね。例えばバイナルオプションではで、検索した人は確かに79万人ライバルがいたかもしれませんけども、バイナルオプション2チャンで検索すると56万件に下がります。ちょっとこれ難しい話になってきてしまうんですけども、まあちょっと SEO チックな話になってきちゃいますが、まあこういうことです。キーワードによってライバルが減るんですね。で、アメブロの記事をこのキーワードで書くことによっていろんなキーワードで検索する確率が高くなってくるんですよ。だから毎日書いた方がいいです。毎日書いた方がいいし、一回見た人はよくね、まあ、皆さんが、ブログね好きになった人いるかもしれませんけど、いるかもいないかもしれませんけども、なんか毎日来ると忘れないじゃないですか。毎日来ると忘れない。で、読書登録してたら向こうに通知が行きますから、更新しましたって来たら、あ、ちょっと見ようかなって何気なく暇の時に見たりします。なので更新頻度はもちろん高い方が良くて、プラスアルファはこういう風に記事をねたくさん書くことによって何かの検索エンジンで上位に来る可能性があります。たまに上位に来た時にめちゃくちゃ一気になんかアクセスが上がったりします。たまになんかなぜか知らないけど2万アクセスとかね、いきなりなったりします。頑張っている人は、そういう現象が必ず起きます、まあ、こんな感じですね。だからこういう感じでもうこう検索してどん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 、まあ、この辺はまだねちょっと考えなくてもいいですけども、検索して参考にして自分のブログに書くって感じです。ちょっと難しい話になりましたけど大丈夫でしょうか。じゃあ2回目できます。大丈夫ですか。分かりました。
まあ、これがですね、まあ、いわゆるモデリングみたいなような話、お話になるんですけども、まあ、真似したりコピペしたらあの、ね、ブログの価値下がってしまいますので、 Google さんにこら真似しただろう、コピーしただろうって言われちゃいます。なのでコピーはしないでください。逆効果になります。なので、参考にして自分の言葉に変えて書く。あとは同じキーワード、例えばバイナルオプションだったらバイナルオプションとはっていうところの、検索のこの2つ、例えば上位2つ両方とも見て、その2つをミックスさせて自分の言葉書くとかね、っていう感じが、ブログ記事簡単に方法です。で、毎回これね、あの検索すると、検索するのめんどくさいんで、これね、あの実際にこれ CSV 取得ってやれば Excel でバーッと落とせますん でパソコンに入れとけばいつでも見れます。そしたらすごく簡単ですよね。あ、今日記事書こうと思ったら Excel 見て、この記事見て、あ、なんか書けそうな記事ないかな今日、僕もそうですけど、まあ、今日これ書けそうみたい なんかその人の感情みたいなのあるんで、例えば今日あ、バイナルオプションおすすめだったら今日負けそうだなと思ったら、まあ、こうやってね、あの検索して、で、見て、真似して書くと。で、写真を最後に入れるという感じです。はい。で、まあ、これをね、ちょっとメモっていただいて、まあ、ブログを、書いていただきたいんですけども、まあ、今回は、ここで、ブログの記事をみんなで書きましょうということはしないので、自分でブログを書くときにぜひこれは参考にしてください。これはかなり非常にあのネタブログのネタを突きさせないためにはめちゃくちゃいい方法です。まあ、バイナルオプションだけじゃなくてもいいですよ。全然あの検索するキーワードが減れば減ったら減ったらまた変わるので、例えばバイナリーオプションじゃなくてバイナリーでGoogle サジェストを検索すると、またサジェスト全然変わってきますし、あとはまあ投資で検索してサジェスト出してもいいですし、なんでも使えます。あとはたまに自分のね、色を出すために自分の趣味を書くときだって、ここに例えば釣りだったら釣りって書く Google サジェストを入れて、そしたら釣りなんとかって出てくるんで、それについて手を書ける。これはどの業種でのビジネスでも使えるおすすめのGoogle サジェストから記事ネタを得るという方法なので、ぜひ、やってみてください。はい、それでは、時間もですね、あと1時間切ってしまいましたので、実践の部分に入っていきたいと思います。